Hi everybody, how are you doing? So, how do you study English? If you speak English well, you need a practice, right? And if you like to speak English well with a native speaker, I think you will have to get an English brain. But you can do it by yourself. Because I did it by shadowing. Shadowing made me improve my hearing ability, also practice speaking English well. So that's why I can tell you about how to do that without how to do that in detail. So why don't you try to do that? Why don't you try to do shadowing with me? If you keep practice shadowing, I think you'll have an English brain. So let's get started with me. Here we go, like this. I told you business world worthless. You son of a bitch. It's okay, big Bruce. It is myself, best business friend. Oh, come on, let me arrest by Professor Stats. Big Broke who dance. Throw the brawl. Dance for me, my friend. You idiot, use the biplane sketch for the prototype. You just a trace for fun. Oh, really? Gentlemen, you are clear for the take it off. Oh my god, he did it this time. Bravo, Hideki, bravo. It's just a park. Thanks for waiting, my big bus hall. Hey, where's the school going? We're in the middle of the nowhere. What are you looking for? I don't know. It's through that drain pipe. I'm not going in there, but it's the destiny. Would you do that and then buy the destiny for Francine? Or are supposed to be go but three tiny hills? はい、これはアメリカンガイですね。いつもアメリカンガイとファミリー、アメリカンダッドですね。ごめんなさい。ファミリーガイとアメリカンダッド、時々間違えてしまいますけども、これははっきり発音しているので、時々早いのがありますけども、練習するにはいいかなと思います。ね、でもいつも言いますけども、ごにゃごにゃ言うよりは、正しい発音でゆっくり発音の練習をした順にした方がいいと思います。で、正しい発音ができない人は、この YouTube のをやってる365日の中に、時々話してますんで、何でしたっけね、その呼吸法を変えて正しいアルファベットの出す方法を説明していますので、ご覧になってない方は探してみてみてください。まあ探すっつっても、ほとんど前、そうですね、10日に1遍ぐらいもっとか、5日に1遍ぐらいはどうやってやっているのかっていうのは説明していると思いますので見ているうちに、だんだん分かるようになります。で、どうしても自分でその発音ができない方が中にいらっしゃいますけども、その人たちは、少し考えて、考えてっていうか中で説明してますんで、その方法に従ってやってもらえればいいと思っています。So, next is your turn. Here we go.I told you the business world was ruthless. You son of a bitch! It's okay, Big Bruce. These are my unsavvy business friends. Oh, come on! Let me at least buy you boys a dance.Big Rodriguez, throb low, a dance for me and my friends. You idiot, you used the biplane sketch for the prototype? He just traced that for fun. Oh, really?Gentlemen, you are clear for take it off.
I told you the business world was ruthless. You son of a bitch! It's okay, Big Bruce. These are my unsavvy business friends. Oh, come on! Let me at least buy you boys a dance. Big Rodriguez! Throb low! A dance for me and my friends! You idiot! You used the biplane sketch for the prototype? He just traced that for fun! Oh, really? Gentlemen, you are clear for take it off! Oh my god! He did it, Stan! Bravo, Hideki! Bravo! This is just a park! Thanks for wasting my day, buttholes! Hey, where's that squirrel going? We're in the middle of nowhere. What are you looking for? I don't know. But it's through that drainage pipe. I'm not going in there. But it's my destiny. Would you deny me my destiny, Francine? Or I suppose we could just walk over this tiny hill.はい、それではですね、英語 の作り方なんですけども、で前回の続きですけども、説明したいことをね、これが名詞だったりとか代名詞っていうもののことなんですけども、それを説明するのがね、英語の場合だと、後ろから説明するようになります。それを形容詞として、説明するっていうところなんですけども、形容詞って何ですか?というところが、分からない方もいらっしゃると思いますので、ちょっとお話ししてみたいと思います。例えば鉛筆がありました。で、文房具屋さんにね、ごめんなさい、鉛筆を買いに文房具屋さんに来ました。で、文房具屋さんに鉛筆を買いに行ったら、どんな鉛筆ですかって必ず聞かれるんですね。そうすると、例えば、先のとんがってる鉛筆、それから、先が赤い鉛筆、ね、これ赤鉛筆って言いますけども、それからあとは太い鉛筆、ね、鉛筆ってものは分かりましたけど、それをもっと細かく説明するのに必要な言葉、これが全て形容詞です。ですので、ここの中ね、文章ですと、赤ちゃんは、どういう、ね、どんな赤ちゃんなのかを説明するのが全て形容詞っていうことになります。あるいはお母さんね、どんなお母さんですか、何をしていますかとかね、そういったものを説明するのは全て形容詞になります。お母さんは、名詞、ものの名前ですからね、これが頭の中に置いといていただくと、お母さんを説明したいと思った時にはお母さんの後ろに、くっつけて、いろんなものを説明できる、ね、ここに書いてありますのは A baby crying、ね、baby は名詞で crying は形容詞です。後ろから、説明しています。あるいはお母さんは A motherね、英名詞です。ガーディニング、これも形容詞です。ですので、どちらもね、同時に、動詞に ing がついていますが、現在どういう状態なのかが、なのかを伝えているのがポイントです。ね、泣いている状態とか、庭いじりしている状態ですね。これが、頭の中ですっとイメージができると、まあ、簡単に言えば、このね、イメージする、どちらも犬の状態が働いているので、A baby crying。で、女の人は、まあ、お母さんはですね、ガーデニング。ね、まあ、もうちょっとガーデニングっていうよりは、これは花、種をまいているっていうのが、状態なんで、put the plant, plant the, なんだっけな、種、シードですね。putting a, some seeds か。ね、そういうふうにパッとイメージが出てきてくれる。ね、なんて言うんだろうかなを一番最初に、まあ、このイメージと、それからあとは英単語を覚えておくと、分かりやすいと思います。ね、英単語を丸暗記するっていうのがすごく大切ですけども、それは暗記であって体が覚えてることじゃないんですよね。ですので、何回も何回も言ってることを、まあ、覚えるときに、こういったイメージと一緒に覚えてるっていうと、スッと頭から出てくる、英語のになって出てくると思いますので、そのようにやってみてはいかがでしょうか。ね、まあ、今日は、少し形容詞のことについて話しました。文章を立てるときに、文法がどうしても必要なんで、皆さん頭の中に入れておいてください。それでは、次はシャドーイングについてです。はい、シャドーイングなんですけども、まあ、要注意点は、いつもいつも言いますけども、スピードと英語のその発音ですね。まあ、どっちの方が先に大切かって言ったら英語の発音だと思います。
なんでかっていうと、英語の初心者向けの英語の先生が教えてくれるのは、口を大きく開けて、正しい発音で聞きやすくをまず最初に教えてくれるんですよ。ですけども、その教えてくれたもので、この速いスピードのネイティブスピーカー同士の、発音っていうかな、発音、音は一緒なんですけど、伝え方じゃないな、言い方が違うんですよね。だから結局ゆっくり話せばできるけど、早く言われたら分かんないっていうのは、早く言ってるだけじゃないんですよ。やっぱり聞き取りづらいんですよね。それどういうことかって言ったら、例えばそうですね、ゆっくりはっきり言うと、 I'd like to show you how to build an English brain by yourself。 これゆっくりですけども、ネイティブスピーカーとかこういうアメリカのアニメーションは、 I'd like to tell you how to speak English well by yourself っていう、こんな感じでちょっと聞き取りづらいですよね。これ早いだけじゃないんです。それは秘密があって、口の中で、圧縮して音を作ろうとしてるんですけども、その圧縮した音がやっぱ聞き取れないんですよね。ですから、同じアルファベットなんですけども、圧縮されると聞き取れない、イコール、そのアルファベット自体が本当はよく分かってないんですよ。ゆっくり話そうが、圧縮されてちっちゃく話そうが、アルファベットの羅列は一緒なんですよね。ですので、こういうアメリカのアニメーションとかテレビを聞く耳を持ちたいとしたら、ちゃんとしたアルファベットを早くされてもちゃんと聞き取れるようになってるような状態の耳を作んなくちゃいけないんです。でそれどうしたらいいのかって言ったら、やっぱ正しい発音を、覚えて、それを圧縮していくことなんですね。で、正しい英語の発音はどういうふうに出るのって言ったら、特に英語の子音の音なんですけども、僕らが息をはーって吐くときに、口の中で、下ベロを、ね、使ったり、それから口の中でドームを作ったり、あとは あと唇を使ったりして、出るハーッと出る息を、邪魔した時に出る音が、英語の真の音なんですね。ですので、邪魔されても大丈夫なような強い息の出し方が必要です。じゃあそれはどうやって可能ですかって言われたら、自分でやるのはちょっと不可能なんで、まず整体に行ってもらって、肋骨の筋肉、横隔膜の筋肉を緩めてもらって、肺にたくさん空気が入るようになってから、その後お腹深部の腹横筋という筋肉を使って強い息の出し方を練習してください、ね、で練習が、ある程度自信がついてきて強く出せるよってなってきたら、今度は英語の子音の音、特に子音の音、英語のアルファベットの振動と口の中で作る練習をして、大きく口を開いて、それで、シャドーイング 0.5 のスピード 0.75 のスピード 0.75 のスピード1のスピードでイントネーションを、手に入れてください、ね。この過程がどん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 過ぎていくと、だんだん速くなってきても、ちゃんとその英語のアルファベットの音が出せるようになります。でそこまで来るのは自分でとっとこ練習すればいいですね。で一番時間かかんなきゃかかっちゃうのは、結局言ってることが聞き取れたとしても英語で理解しないとダメなんですよ。ただその英語で理解する前に、もう日本人の場合は日本語で英語を理解しなくちゃいけないから、まず最初に言われてる、このシャドーイングしてるその、英語のセンテンスですね。そのセンテンスが 文の順番がどうなってるのか、でそれを日本語では何と言ってるのかをちゃんと理解しないと、脳の、英語を話すための英語脳は作れないと思うんで、ご注意ください、ね。どなたも今言った手順を間違いなくやっていただければ、ちゃんと英語が話せると思いますので、頑張ってみてくださいね。それでは。